ご命令ください、レディン様。ご命令ください、レディン様。敵が誰であろうと私は戦う。王子に付き従う。それが私の意志よ。ご命令ください、レディン様。王子、正気にお戻りくだされ。あいにくと私は正気だ、アルバート。そんなはずはありませぬ。このアルバート、王子のことなら幼少より存じ上げております。ならばその目で見てみるがいい。私が正気を失っているかどうか。今の私は闇の軍勢の将だ。たとえお前たちといえど容赦はしない。王宮魔術師殿、あなたは。私も正気です。私は王子にラングリッサーの導きに従います。アルバート殿、どう思われます？ねえ、残念ながら正気に見える。亡きイルザック様のためにも王子を取り戻す。ソーン、何をしている？ホーキング公、はい、レディン様の命に従っております。目を覚ませ。そちらは闇の軍勢だぞ。お前は洗脳されているんだ。闇の、一体何を。お前は誰に仕えている？我々の故郷サルラスのことを思い出せ。
サルラス。そうだ、私。いや、俺はサルラスのソーンだ。洗脳が解けたか。なあギャメ、半端な術を。てめえら、これより俺たちはホーキング校の元に戻るぞ。敵を間違えるなよ。この俺を洗脳するだなんて許せねえ。お前とは鍛え方が残念です。王子にまた敵対するとは。一体何を。王子のために私はあなたを排除します。ソンを後方へ急いで治療するんだ。
出撃する。死んでもらおう。攻撃を仕掛けます。今楽にしてやるぜ。私の魔法で。みなぎってきたぜ。誰であろうと邪魔はさせん。己の無力さを思い知らされた。